まあ、1年間本当にお疲れ様ですと本当にありがとうございました。苦しい時もありましたけど、いい時もまたあると思いますし、それを目指して僕たちも頑張ってきますので、これからも熱い戦よろしくお願いします。まあ、今年1年本当苦しい戦いをしてきましたけど、人が減ることなく大勢の人数で応援してくれることが僕たちの力になったので、本当感謝しています。ホームでもアウェーでも関係なく支えてくださったので、まあ、ここまでチーム全員が戦ってこれたと思います。もっと上のレベルになれるように、これからもサポートよろしくお願いします。1年間熱い戦ありがとうございます。皆さんのおかげで苦しい時にすごい励まされて、勝った試合もあったと思います。熱い応援を引き続きよろしくお願いします。どんな時も僕たちの後押しをしてくれてありがとうございます。今年の王者川崎フロンターレさんだったので、勝って終わりたいと思うので応援よろしくお願いします。皆さんいつもありがとう。これからも応援よろしくお願いします。今年1年応援ありがとうございます。残り1試合残ってます。チーム一丸となって勝てるよう頑張ります。応援よろしくお願いします。チームがこういう状況の中で、まあ、新しい力っていう意味では僕たちがしっかり試合に出れればいいかなと思います。まあ、いい時も、まあ、悪い時ばっかりの方が多かったですけど、今シーズンはその中でもやっぱりサポーターが一生懸命素晴らしい応援をしてくれた結果、ここまで来れていると思うので、チーム一丸となってしっかり勝って、また来シーズン上位に行けるようにしっかりやっていきたいと思います。サポーターの皆さんのこう応援で頑張れたと思うので、来年はもっといい成績を残せるように頑張ります。応援よろしくお願いします。まあ、今年はなかなか勝てない時期も多かったですけど、そういった時期も、皆さんの応援で、チーム一丸となって、頑張ることができました。これからも、応援よろしくお願いします。Poder estar voltando ao time, de poder, depois de seis meses, tentar dar continuidade no trabalho, tentar dar o melhor para poder ano que vem voltar bem mais tranquilo e poder fazer bom campeonato. 今シーズンも熱い声援ありがとうございました。全力でみんなで最後勝って終われるようにしたいなと思います。言葉にしづらいシーズンでもありましたけど、自分の中で目標を設定しながら全力でプレーできたかなと思います。1年間ありがとうございました。また来シーズンも頑張りますので、よろしくお願いします。まあ、自分は半年、でしたけど、本当に素晴らしいチームで来てよかったなと、思いました。来シーズンももっと熱い声援をよろしくお願いします。中村俊介です。次節で、今シーズンラストということで、まあ、チーム一丸となって頑張りたいので、応援のほどよろしくお願いします。